はい、皆さんこんにちは。吉村農園の吉村です。今回も始まりました吉村農園の農業日記ということで、今回もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。そしてですね、こちらちょうどですね、圃場の方に来ておりまして、定植した苗の今状況がこう見ていただくとちょっとわかるんですけど、花がねもう咲いておりまして、今順調に、まあ、天気も非常にいいんでね、育っていますってところなんですが、今日はねそういったところで久しぶりにね苗の状況どのぐらい成長しているのかってところを撮ってきましたので、ぜひぜひご覧ください。では早速行ってみよう。はい、では本日なんですが、こちら苗の方の様子をちょっと教えてください。よろしくお願いします。はい、この品種はちょうど三重県の香りの地で、和瀬の品種なんです。ずーっと見てるとわかるんですけど、はい、もう花が咲いて、次の2番花がもうまだ上がってるような状況になってます。大きさ的にはちょうどね、もっとシーズン的には大きくなるんですけど、和瀬品種ですから花の上がりが早いっていうことで、あと液肥を1週間に1度ぐらいかけてますから、葉の厚みもだいぶ出てきました。今までの管理はこのランナーを取っちゃったり、これどうしてもこれは12月頃まで出てますから、これはもう使わないから取っちゃうっていう感じです。根の方もね約10センチぐらい地面の中へもう伸びていくてるんで、根の位置がね分かるとこはね、はい、ちょうどずーっと行くと、はい、これが白根、ちょっと寄りますね。あー、分かるかな。分かりますね。はいはいはい。これが来てるから約15センチぐらいまでもう地面の下まで行ってますから、はい、結構パッと見では分からないんですけど、イチゴはもう上に伸びてる分下にも伸びてますから同じだけ、はい、だからね液肥、とかこういう古葉っぱとかを管理してマルチの用意、まだマルチは しないんですけど、ここも明日からビニールを張ってちょっと保温っていうんですか、上さ張るような感じで持っていきたいと思うんで、和瀬品種の方はここのところ天気に恵まれてますから、作柄的には伸びがいいですね。はい、はい、ちょっとですね苗のちょっと状況をちょっと全体的に取らせてくださいね、はい、すごくこう大きくなりましたね。そうですね。明日、明後日ぐらいにミツバチを、一頭ずつ入れんじゃなくて、外に出して、全体に、こういう風な感じで、虫も起きて、ちょうど。はい。これが、ほら。ちょっとピントが、ごめんなさい。合わないですね。あ、来てますね。はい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 。自噴をしてる、自然にね、はい、飛んでる虫が自噴をしてるような状況なんで、はい、なんちても天気に恵まれないとね、植物ですから、伸びの方は、まあ、こんなような状況ですね。はい。はい、ちょっと質問なんですけど、はい、まあ、ここ最近やっぱり非常に暑いんで、この冠水とかはどうでしょうか、水管理ですね。は基本は、朝晩、はい、なんですけど暑い時はお昼にもかけてもいいのかな。ビニールが外してあれば風でこう乾いちゃうからすぐに、はい、で湿度が出るのはやっぱりまずいんですけど、まあ、あとは状況なんで、これもね一概にこれが正しいっていうやり方はないと思うんですけど、まあ基本朝晩と乾く時は日中を時間で合わせ時間のかける時間を短くしたり長くしたりっていうのは工夫してやっていった方がいいと思います。はい、はい、わかりました。で最後にですね、一つの苗だけちょっとどんな感じか、ちょっともう一回だけ近場でちょっと見せてください。せっかくなんで、これでね一番わかるのはこれがいいかな。はい、こちらですね。消化が出て、はい、次の花がこれがもう上がってる状態ですね。これが花、はいはいはい、これの和瀬品種っていうのはこの展開が早いんですよ。はい、だから、次から次へって。でも、いちご自体はまだあったかいんで、はい、伸びがいいから大きくはならないっていう、その小粒になっちゃうっていう欠点があるんですけど。はい。はい。わかりました。ありがとうございます。はい。はい。ではですね、動画いかがだったでしょうか。今日はですね、育苗ハウスではなくて、こちらですね、定植した苗の方の様子を撮ってきました。いかがだったでしょうか。以上ですね、こちらのね、品種は香りのオンリーのハウスになっておりまして、まあ、極和瀬品種なんでね、非常にね、生育も早い、スピード早いですね。もう花なんかもね、もう均等に泥の苗もこう上がってて、まあ、この感じだと11月のもう頭早ければそのぐらいから取れ出すのかなってところでね、
こちらの作業が間に合わないぐらい早く進んでいるような形です。でやはりですね、今ね非常に天気がいいんで、社長の方からもお話があった通りですね、完成非常にこうしっかりしていただくのがいいかなと思います。あの朝とね、あの夕方に、まあ、2回ぐらいかけてもいいかなと思います。今日なんかもね、日中の温度今ですね28度ぐらいまで温度が上がっておりまして、非常に高くなっておりますので、まあ、こういった時というのはイチゴの苗自体も非常に水を必要としますので、しっかりと水かけてください。あとですね、やっぱり地温なんかも測ってみるとだいたい22、3度ぐらいまで上がってて非常に高いんで、やっぱりこういった時はね、あの根っこも非常に活躍しておりますので、液肥なんかもしっかり吸ってくれますので、こういった時は液肥あげるのも非常にいいかなと思いますので、まあ、あの乾水とプラスしてあげていただくのもいいかなと思います。そちらも参考にしてみてください。では最後に行きます。これが農業です。ということなんですけど、今ねうちもかやぶき屋根っていうのを直してて、何回か、映像の方には出たかもしれないんですけど、まあ古いものを守っていくっていうのか引き継いでいくっていう風なことで、かやぶきもちょうどタイミングよく知り合った方に直してもらってるんですけど、新しい試みとしてね、なんかせっかくな直売所なんで、新しいことをやってくれないかっていう、去年から知り合って東堂言ってたら、今年たまたまやってもらって、段にこうヘアスタイルと同じようにやってもらった映像も映ってると思うんですけど、やっぱり、かやぶきをやる職人さんなんかのこだわりとか何かっていうのも、ああいう風にちょっと変えることもするのもできるのはできるんですけど、実際やったことはないみたいなんで、普通やっぱり決められたことを決められたようにやるのが普通なんで、それがいいんですけど、私は変わったことをわざわざやってくろって注文したんで、せっかくなんでっていうことで、そしたらそういうふうにアレンジしてくれたっていう、一つの冒険をしてくれたっていうことで、私個人的には嬉しいんですけど、それを お店なんでどう評価してくれるっていうのは今後かなって言って、さっきも食事する前に屋根に登って見てきたんですけど、なんかもう一工夫をしてもっとアレンジができればいいなと思って、4年かけて、屋根の方も完成したいなと思って、私もそういろいろお金もかかることだしっていうことで4面を直していくんですけど、毎年毎年少しずつアレンジするようなやつで、引き継いでいって、うちあたりはまたそのちょっと目立つないと直売所としての意味がなさないんじゃないかなと思ってるんで、変わってるような感じにやってもらえたんで、私個人的には嬉しいんですけど、そこにもう一工夫が何かあるともっといいのかなと思って見てみました。これを見てる方でね、何かがかやぶきとかそういう古いものどこのうちにもあると思うんですけど、それを維持していくっていうのはやっぱりその台にあった人のやり方でやっていくしかないと思うんでね、昔から続いてるからそれ通りにやるとつまらないし経費も大きくかかるんで、自分なりそれなりっていう風な感じでやっていくのはいいことで、古いものは残していくっていうのは私はいいことだと思います。以上です。いちご割りのハウスの方に来てるんですけど、今日は3種類ぐらい、すぐ分かるような品種で、紅ほっぺ、はい、でこのようにもうだいぶ大きいは結構厚みがあるんで、管理的にはね先ほど言った紅ほっぺと同じようなことなんですけど、つるを取ったり、あとは、はい、では続きまして最後の品種はですね、女方よろしくお願いします。はい、女方